なんですよ。メスはしっかり中だけ食べるんですけど、こいつはなんかその周りのこうタケノコと竹の中間ぐらいのやつがすごい。皮とあえて真ん中残って黒いクマ。キノワグマ。で次メスが出てくるんで、その時メスにあげちゃうんです。大丈夫ですね、一番いいと思うんですけど。この時期すごいいっぱい取れるんですけど、もったいないんで。かわいい。どんどん竹増えてしまう。イノシシがすごいよくイノシシよくね、荒らしちゃいますよね、竹やろ。イノシシはすごい。あとちょっとチンパンジーですか。使いたい動物は結構じゃあ行こ掘り出してます。う。見るのもっと。泥棒みたいに竹持ってっちゃう竹だと。ダイエットちょっと取り気味なんで。そうですね、それに餌食べ終わっちゃうと、もうこの後30分くらいしかできない。久しぶりにやってる上でこれないというか、上登ってたんでね、ないかなと思ったら、どういうかなんかね、あ、そうです。してるので、秋がすごいんですよね。食べてるかなと思って。一番いいと思う。最後に残す。ビジュアルでもないと思うんですけど、あんまり嬉しそうじゃないんですよ。選び食いに僕はわかんないですけど、豚これ一番うまいんですよね。なんかあんまり多分美味しそうなバリバリあれかもしれないですよね。あんまりいや、うちはグマや。さっきから小柄小さく見えるね。あと水が竹の子を食べたの。
けのこ好きなのほら、こっちにもよし行っちゃったけど。かわいい。かわいい。かわいい。ぷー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 。母ちゃんとかさ、おじさんの母ちゃんとかさ、地元にさ、降りるときにさ、夜さ、カーブ曲がったらこれがいた時が、おーって思って。なんだろう、なんか使ってた。おーとか思った。だってお家によ、夜になるとよ、出てきてママが押すから。ママが押すね。ママが押すの。でもこれ立ち位置なんだ。見て、かわいい。パパもらっちゃう。食べるじゃん。ね。
なんね。だけだね。これはいいね。よくああ出ちゃった。あ、帰っちゃう。大きいね、赤ね。ちゃん大丈夫。トマさん取ってくる。これと一緒に取るのって難しい。